カスガ市の地名では、愛知県カスガ市内に存在する町名、あざ名を一覧にして記す。三百五十年ほど前の終わり藩書大藩主、徳川義直公から、カスガ村と命名されたのが、始まりとされる。その昔この辺り一帯は、荒野で、春日井原と呼ばれていた。第二十四代人間天皇の皇后に春、日大娘王女という人がいて、その五名大部という領地が、 終わり東部にもあった。その領地を管理していた人たちを、カスガ氏や、カスカベと呼んでおり、それが地名となり、カスガとなった。第二次世界大戦の最中に、鳥居松村、高井村、篠木村、勝川町が合併し、東カスガ郡の中央に位置していることから、カスガ市氏となった。また、演技式には、カスカベと書かれているが和名称には、ガシガベと書いてあり、 起源ではないかと言われている。括弧内の地名は、旧町名や自治体、数字は、成立年である。同市は1943年6月1日に、東カス郡カ川町、宝井村、伏木村、鳥居松村が合併、市政施行することによって成立した。ここでは、その当時の地名を旧自治体ごとに記す。以上の大技は、 1959年までに全て廃止されている。1948年から1954年にかけて市内の大技がいくつかの町に再編された。旧大技ごとに以下に列挙する。なお、突起のない町名は1948年に成立したものである。1958年、市内に高蔵寺、坂下の2町が編入された。 編入当初の大技を記す。大止め町にある交差点の標識翌1959年には以上の大技でも町名が設置された。以下では1959年以降に成立した町名を示す。ありがとうございます。